で白母の洞はどうなんだろう。こっちは明日行ってみよっか。そしたらそしたらどうしようかな。とりあえず戻るか。緑の下根あたりってっ。いやちょっとやり込み要素出してきちゃったね。うわもうなんか合間合間にその攻略するのも楽しいかもしれない。植物油、あ、油いいね。あ、油取れるんだここ。美味しいじゃん。よし、戻ってきやした。タデマ。タデマお帰り。じゃあ明日は収穫かな。うん、晴れてたしね今日。よし、じゃあご飯を食べてと。あ、間違えた。いただきます。まいか。めっちゃ普通にご飯食っちゃったけど。うん、いいねいいね。じゃあせっかくご飯食べちゃったんで昼くらいまで探索してから稲刈りしよっか。なんか作るかや。あ、さずちあと一つとかだった気したけどまだ足りない。マジか、さずち。そっか、じゃあいや、とりあえず収発見して。ここだよね。だけどここさ、そんなにあれだな。行ってくるよ。オッケー。で、さずちってどこで手に入るんだ。ここだっけ。違うな。さずちってどこだ。さずちどこだ。あれ、なんかこの辺にあった気したんだけど、気のせいか。あ、ここか。バケナスの腹か。まあいや、とりあえず今日この白母の洞行ってみましょう。うん。え、なんだろう。え、鬼が死んでる。え、何。え、何これ、何この骸骨。あ、いった。何おしょ。そんなに強くなかったけど。何者じゃこやつら。鬼ではないのか。動きもまるで足蜘のようじゃった、うん、形もね。今のはよもつ神ですな。よもつ神。おそらくは足蜘族のよみがえりにございましょう。あら、この玉も目にするのは初めてですじゃ。そのよもつ神とやらは鬼とはどう違うんじゃ。その差が、横島にして悪に落ちたる神を鬼とすれば、うん、死をまとい死をもたらす神がよもつ神にございます。なるほど、わからん。それは聖者である限り等しく恐ろしきもの。鬼とて例外ではありますまい。あ、鬼にも厄介なの。あ、だから倒れてんのか。どうやらそのようじゃの。足蜘族は鬼どもに追い殺されたとのことでしたな。自らの仇を自らで撃ったか。なるほどね。ああ、やめやめ。こんな話をしておっては夜に川屋に行けんようになってしまうわ。かわいい。もう帰ろう。あ、それだけなんだ。
特にここではそういうイベントしかないんだ。え、怖っ。いや怖っ。え、じゃあ、え、新しいとこってここで、なんだろう。いや、ここもほとんど探索したしな。え、割と探索しまくったんだけど、どうしたらいいの？ちょっとナス、化けナス行くか。なんなんだ。なんなんだ一体。怖いよ。不穏だよ。不穏だよ。本当に。あ、そっか、バケナスの腹って、そういうことか。ボスが落としたのかな。いや、そんなわけないよな。あ、ボスが落としたのか。あ、オッケー、分かったかもしんない。なら、天返しの宮でもう一回あのボス倒せばいいってことでしょ。そういうことでしょ。つまりはもう一周すればいいんでしょ。多分戻ることはできないからもう一回同じことをすればいいんだよ。うん、ね、まあちょっとだいぶカットになっちゃうと思うけど、まあちょっとした探索会というか収集会ということで。あ、そうだ、こういう時にさ、狐の面とかをさ、運気こっちの方がいいのかな。武器、ただ熟練度はまあ無限に上がるか。そしたらあれだな。あ、上がるね。こういう時に敵倒しまくって武器の連動を上げればいいんじゃないでしょうか。よし、なんだかんだ2層が一番めんどくさい気がする。2層、3層とかさ、もうなんかこっからブロック崩しだから、ブロック崩しの要領だから。いって、ボマーがうぜえ。ボマーがどこにいんだ、ボマー。よし、いやー、いっぱいもらえんじゃんこれ。いいね。こういうことでいいんだよ、こういうことで。ボマーマジでやばい。よし、うまうまうま。よし、でこいつを、あ、いった、これやりとった危ない、チャリンダムで倒しまくる、危ない、あ、痛い、危ない、ちょ、連続やめて、やめてもらって。よし、オッケー。来るかな？来ない。火槌そんな簡単に落ちないか。じゃあ戻りますか。いや、なんなら このまま行っちゃ、あ、ダメだ、ごめん。あ、雨降っちゃった、か。収穫どうしようかな。雨降っちゃったか。そしたら
探索するしかねえな。あとこの部屋もさ 100% にしちゃったもんね。ほぼほぼここだけか。夜間30秒以内は結構きついから、あと 100% じゃないところってこの辺なんだよね。この辺ってさあ、2分以内に踏破と夜間に敵倒すと、そう、夜間系が多すぎる。これも夜間でしょ。いや、きついっしょ。他にないのかな。なんか広くね。他にないのかな。したらまああれか。清水行くしかないか。これだと思うんだけどな。違うんだね。よし、じゃあ家帰って、軽く飯食って、よし、軽く飯だけ食って、そうだね、もう収穫しちゃうか明日。おお、家にいらしたか、サクナ様、ジー殿、お耳に入れとうことが。どうしたの？なんじゃ、帰って早々に。南の火山から流れる川で魚が何匹も浮いておりました、うん、あら、水も臭く毒が混じっている様子にござりまする。てか、そこまで行ってきたの？タメも幸いにして我らの他は水源を意にするためさしたる害はありませぬが、うん、どうにも気にかかりませぬか。確かにね、火山から毒とな、異様でも流れいてた。あー、その説は濃厚。何に害がないなら別に良いのではないか。火山が近ければそういうこともあるじゃろすごいのんきだな。てへんだ。おお、もうなんなんじゃ今日は。次から次へと。西から鬼の大軍が現れて火山の方さ向かってる。あら、どうやら悠長にしてはおられぬようですな。この島で何が起きているかだけでも知っておかねば、いざという時後手に回らざるを得ませぬ。確かに。うむ、わしらも南の火山に赴くぞ。おお、はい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 、なるほどね。これで新しいとこ行けるのか。やっとよかった。なんかもうもっとなんか探索、総合探索度をさ、もうどんどん攻略していかないと、もう次のとこ行けないのかと思ったよ。びっくりしちゃう。汁物でいただきます。うまそう。さあじいよ、今日こそ父上と母上の馴れ初めを聞かせよ。物事にはつながりというものがございまするぞ。今宵は大水氏との戦いにございます。大水氏などどうでもよいわ。その辺は飛ばして進めてくれんか。おいらは聞きて。あ、いや、それがしも。あおいおおいおおってどういう気持ちなんそれ。かいまるまれ。男、おの子は皆怪物の話が好きなのか。ういうい。さて、大水地とはそもそも何ぞや。それは麓の世の水害を由来とする悪神である。これを鎮めるため人の子らは毎年人柱を捧げておったそうじゃが、ある年人柱にされたはずの娘があろうことか、頂の世まで逃げてしまったのじゃ。それが
さくな様のお母上、豊花様でござりまするか。わしが持つ灰の力を使いよう渡ることで、人柱と長津に済んだのじゃな。役場放って逃げるのはちょぺっといい加減ではねすけな、ねすかや。だこったら死にゃよかったかや。自分を生贄に選ぶような連中がどうなろうが知ったこっちゃねべえ。そもそも人柱というものがまことに水害を沈める力があったかは定かではない。じゃが少なくともその水害は逃げた生贄豊花様を追うようにこの日の上に顕現したのじゃ。ああそうなんだ。悪神大水地となってな、ごくり。渓谷に現れた大水地は豊花様を探したが、この淵の峠を見つけることはできなんだ。そこで大水地は豊花様をあぶり出すため鬼を引き、数を頼んで島を荒らし回ることにした。足雲族は島を守るため果敢に挑むが、強大なる大水地の前にはなすすべもなし。次々と倒れる足雲たち、見かねた豊花様はついに灰を携え峠を飛び出してしまわれた。ああ、この島に大水地が現れたのは自らの責、人の身でありながらもそのように思われたのであろう。ここでようやくたけりび様も重い腰を上げられる。惚れた女が勝手に七へ飛び込むのは気に入らぬというわけじゃ。いいじゃんいいじゃん。こうしてたけりび様、豊花様は足雲らと共に大水地との大戦に挑まれた。あの大水地を相手に正面から切りかかっていくたけりび様、降りかかる攻撃を次々と灰でいなしていく豊原様、そして無数の鬼どもの群れに立ち向かう足雲族、皆そげそげに死闘を繰り広げ、戦いは幾日幾夜も続いた。そして誰もが疲弊しきったその時、たけりび様が 大水地への決め手となる一撃を加えられた。これにはさすがの大水地もたまらぬ、地に大穴をうがち海の方へと逃げていった。頭を失った鬼もまたちりぢりに去ってゆく。こうして島は再び平穏を取り戻したのじゃ。この島でほいな激しい戦があったんだべな。じい殿、今宵は聞き応えがあり申した。ほっほ、そうかそうか。一体いつになったらわしの両親はくっつくのかの。ごちそうさまでした。ごちそうさま。いや、なんか結構いい話じゃん。へえ。おワンコ2匹どうしたん。また犬を連れてきおったか。はい、あまり生き物を増やすのもどうかと思うんじゃが、まあよいか。お主たちも最終に出たかろうし、わしの仕事も少しは減ろう。ヒヒヒ。あー、最終案件に出せる人数が増えた。オッケー。したらちょっと待って、今日結構あげたわ、やったわ。結構物語進んだから多分カットも少ないし、ってなったらあれだね、ちょっと今日この辺にしとくか。キリもいいしさ。うん、で次回収穫から始めよう。
え、収穫するとさ結構時間かかる。お前どうした？びっくりしたよ俺一瞬。そうだよね、結構時間かかるから、じゃあ今日はこの辺にしとこう。うん、なんか今回はかなり物語が進んだね。足雲の話とかね、ちょっと気になることが多いけど、じゃあまた次回よろしくお願いします。ありがとうございました。